今もう回ったかな。回りました。この辺りのものでござる。おーい。この中世間に餅つきの流行るはおびただしい人でござる。よー。またここに寺田殿と申して餅をおびただしゅう所持いたされた人がござる。よー。ポン。よー。ぴょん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 
なったりなったりポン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